五本津のカブト属は、昆虫湖昆虫目カブト虫やかに属する分類群。東南アジアの大陸部に分布し、近縁種がニューギニアに生息する。頭部の角は、長い正面から見た、五本津のカブト頭角一本、胸角四本の、計五本にもなる角が特徴だが、見かけによらず性格はおとなしく、好戦的ではない。これは、他の種類の五本津のカブトでも同じである。 竹林に生息し、その新芽の汁を吸う。そのため、竹の新芽が出る秋頃に活動する。細い竹に適応して、足は長くなっている。竹林に適応しているが、他にも樹液や果実にも集まる。しかし、前期したように高戦的ではないことと、他のカブトムシとの競合を避けるようになったためか、そういった闘争も行われなくなったと思われる。 個体の大きさによる形状の差も他のカブトムシほどではない。しかし、足が長いためかしがみつく力は意外に強く、おとなしい性質とはいえその力は他の大型のカブトムシ類に負けないほどである。産卵は竹の葉や茎が混じり合った腐食度で行うが、飼育の際にそういったものを入れておかないと産卵しないことが多いので注意する。寿命は短く、 日本のカブトムチと同じく数ヶ月半年ほど。ご本図のカブト、ありがとうございます。